原案脚本監督を務めました矢口忍です。主演女優の綾さんです。晚安。頭先導演自我介紹，佢係呢一套《蛙鬼人言》嘅導演之後。咁跟住咧，另外佢手上面呢一位係我哋今次嘅女主角Ayaちゃん。今日ここに来てるあやちゃんは実際撮影で使ったご本人でございまして、とても貴重なものです。今日は皆さんに会えてとても嬉しいとさっき言ってました。咁咧今次嚟到嘅Ayaちゃん咧。Ayaちゃん話咧，佢好開心啊，所以見到大家，我都要問真啲先。咁多謝大家今日嚟到。如果有問題嘅請舉手啊，工作人員咪第中間呢位。導演你好，咁就歡迎再次嚟到香港。咁就好耐冇睇過部好精彩嘅 J Horror 作品㗎。咁我就想問一問，就係話，其實成個故仔無論都其實主要都係一啲母親嘅一啲嘅執着啊，或者一啲執念咧而令到成個故仔嘅發生。咁我想問一問導演對呢啲執着或者啲執念有咩諗法咧？すごく難しい質問ですね。呢個問題都幾難解答。そうですね。この映画で描きたかったのは、幸せな家庭と、その裏側で、かわいそうな不幸な家庭が、時代を隔ててますけど混在しているということです。咁咧，首先呢個故事咧，其實你見到有一個幸福嘅家庭啦，呢個係表面上一個幸福嘅家庭。咁但係其實背後咧，亦都可能有佢哋嘅難處，有啲唔開心嘅事情發生。咁主要都喺呢個兩個家庭人哋身上嘅。で、あやちゃんはその不幸な家庭に生まれて残念ながら亡くなってしまったんですけれども、人形になるということを、で時代をまたいで、新しいお母さんを求めるあまり、その母親さえ不幸にしてしまう、そういう物語を作りたかったんです。咁個故事其實係講緊Aya呢個小朋友啦，佢係生長一個不幸嘅家庭入邊，咁亦都佢嘅媽媽對佢唔好啦，咁佢亦都希望咧將來可以揾到一個對佢好嘅媽媽，咁然之後咧，但係咧佢亦都令到個新嘅媽媽不幸，咁個故事就係咁樣繼續捋落去。係，咁所以就係導演個解法就係咁。好，下一個問題。舉高少少。OK。Hello. I can only speak English, so hi. I'm from Australia, love from Australia. Also, I just want to ask, how was it coaching the actors to work with a doll as if she was a real person?難しい質問ですね。It's a difficult question. そうですね。撮影現場に朝同時に入るということが大事だったと思います。其實喺拍攝現場入邊，佢哋係朝頭早一起身咧就要幫阿Aya化妝。役者さんが現場に入るとまず、メイクをしてもらうことになります。因為其實演員一到場，第一件事都係化妝啦。その次にこのあやちゃんのメイクをメイキャップさんにやってもらいました。跟住就要輪到Aya化妝啦。だから、スタンバイする部屋が、お母さん、あやちゃん一緒で、そして一緒に出番を迎えるという、そういう毎日のルーティンをしました。所以其實咧，佢哋咧一去到片場嘅時候，無論係媽媽嘅角色定係女女嘅Ayaちゃん咧，都一定要 stand by，跟住隨時入戲嘅。
難しくなっちゃったのは、毎日メイクさんがこの人形のメイクをするので、日々ちょっと、顔の雰囲気が変わるということが起きました。咁最難嘅地方其實係咧，因為每一日都要化妝，每一人一樣。咁咧，我哋嘅化妝師咧就會每一日都會幫阿人化妝嘅時候，都會覺得佢個樣都好似有少少唔同咁喎。今日皆さんが見てるこのあやちゃんは一番可愛いと思います。導演覺得今日大家見到嘅阿茶應該係最可愛㗎。下一個問題。我俾呢個邊，嗰位中間嗰位嘅係啦，黑色衫嘅，係啦係。導演真係好精彩。我有個問題咧，究竟咧阿仁係幾時釘上咗呢個家庭？佢大佬死嗰時喺洗衣機裏邊窒息嘅，嗰時阿仁已經係咪喺個家庭有角色？因為後來佢又拖住手走，即係我想知道究竟阿仁係幾時釘上去家庭？難しい質問ですね。あやちゃん本人は人が見ている目の前で自由気ままに動いているわけではありません。咁其實咧，阿雅咧喺大家見到佢喐即嘅幾多活動之前，其實佢都唔係一個可以自由活動嘅情況嚟嘅。で骨董市の中で売られていたあやちゃんを見つけた吉江さんが持って帰ってそこで愛情を注いでもらったから執着するようになりました。咁其實咧應該就係媽媽即係長達正美嘅角色咧，佢喺古董店嗰度帶咗阿雅翻屋企，跟住對佢每一日都會照顧同埋有愛情滋潤咧，即係母愛滋潤咧，咁令到佢開始留意呢個家庭。ですみません、映畫の中でお焚き上げといって人形をお寺で燃やすシーンがありました。咁咧，大家喺戲入邊會見到有一個儀式咧，就係喺間寺院入邊會火化啲公仔嘅。で決して特殊なことじゃなくて日本では日本全国で年間に何回もああいうことが起きてああいうお焚き上げがされています。咁呢個並唔係創作嘅東西嚟嘅。咁其實喺日本嘅各個地方啦，都有唔同嘅寺院，的確係有一啲火化公仔嘅一啲儀式，佢會進行。でもそれは怖い人形を焼いて滅ぼそうということではなくて、子供の心から可愛がった人形を、天に、見せてもらおうということでお寺で燃やすと。だから愛情の表現として、ゴミに出すんじゃなくて最後は燃やしてあげるということを日本ではやっています。咁但係大家唔好誤會，唔係因為好似啲恐怖嘅嘢要燒咗佢咯，而係咧正常嚟講咧喺啲家庭入邊，啲小朋友由細玩個公仔玩到大，咁當佢哋唔玩個公仔嘅時候咧，佢哋就會拎去寺院嗰度火化，就好似送佢走咁樣樣，就好過咧將掉落垃圾桶唔要，咁我心理上就會覺得呢樣嘢我就會送咗個公仔一程路啦咁樣。好，下一個問題，中間呢位先生。第二個問題。你好啊，導演。咁就好，首先多謝你拍咗套咁好嘅片出嚟啦。咁我想問下，咁今次個結局係一個開放式結局，咁下次會唔會將個故事擴展到啲女節公仔嗰度？非常に難しい質問ですね。呢個真係非常之難答嘅問題。今日ここで見ていただいた香港のお客さんが世界にドールハウスがすごく面白かったと、発信していただければきっと2があるでしょう。咁咧，相信要靠大家嘅努力啦。因為如果喺香港，因為香港應該係第一個可以睇到嘅地方。如果大家覺得好好睇、好正，跟住咧不斷上網講好正、好好睇嘅話，相信靠大家嘅力量係有可能有第二部或者之後落去嘅。
OK，時間差唔多，最後一個問題。俾中間呢位係啦，舉緊手嘅白色衫，可能係 T 恤。繼續舉啊，唔該你。唔好掛住拍嘢係啦。Hi, so I hope it's okay. I'm asking this question in English. I don't understand Cantonese, but I'll have someone interpret it for me. So I think festival reactions can be very different from theatrical releases and home video. Are there moments where you feel like, you know, it's not supposed to be funny, but people are laughing? Does that like provide you new, how do you balance the comedy and the horror elements? And also just, I'm seeing there has to be an overhead shot of the cars driving that's reminiscent of The Shining, and you know, at the very end, sending the doll back to an island that's kind of reminding me of The Ring. It's very referential, but also at the same time wildly original. It's an absolutely amazing movie. Would you consider that the case as well? Thank you. So in simple, what's your question again, Ben? Video and well, I guess in 2 sentences, the first question is how do you balance comedy and horror, and the second question is yes. First one first. Okay. このドールハウスより前に作ってきた10本の映画は全てコメディで、笑わせようとして作ったものではないのに結果的にコメディになっていました。其實咧喺拍呢一套之前咧，如果大家都留意到，就係之前嗰10套導演拍嘅電影都係笑片嚟嘅，喜劇嚟嘅。咁今次咧，其實導演冇諗住拍笑片嘅，但係唔知點解大家笑咗咯。Okay, if you know my previous work, about 10 of my previous are also comedy. So when I work on this horror film, I don't know why, but audience just laugh. このドールハウスは笑わすつもりは全くなかったんですけど、今日お客さんと一緒に見て、たくさん笑ってもらえたので、きっと僕の悪い癖が出てしまったんだなと思います。咁咧，其實咧，頭先講過，因為冇諗住係笑嘅。啱啱咧喺下邊咧，同阿日翔一齊喺度睇戲嘅時候咧，佢聽到大家嘅反應好熱烈啦，喺好多地方都笑咗啦，佢就諗：今次慘啦，會唔會以前啲壞習慣走翻晒出嚟咧 So when I watched the film with Aya-chan in the house with the audience, so there's a lot of scenes that, oh, you guys is really laughing. So I feel well, maybe I made a wrong one. 好，我哋時間差唔多啦，咁再次多謝大家，多謝導演、演導員同埋 Aya-chan。Thank you very much。最後に、このドールハウスは日本での公開が6月でしてもまだ2ヶ月ぐらい前なんです。なので日本人より先に皆さんに見ていただきました。とても反応が良かったので、これを弾みとして日本で公開頑張ろうと思います。今日はありがとうございました。咁喺日本咧，呢一套電影其實未上畫嘅，佢喺日本係要6月先至正式上畫，所以大家係比日本嘅觀眾早多個幾月睇到呢套電影。咁收到大家今日咁熱烈嘅反應咧，導演話會拎住大家嘅 reaction， 拎住大家嘅熱情，拎翻去日本，繼續去努力宣傳電影，同埋去努力去諗下一個作品。多謝大家。写真を撮らせてください。是。